前回のカズクラ、どうやらカズクラすごい掘り方を発見してしまったみたい。最高効率のダイヤモンド掘り方、多分これ以上はないと思われる。どうするのかというと、ただ掘って左右を1マスずつ掘るだけ。そう、実は下の方土が硬いんだ。ただそれ以上に早い方法は1マス掘り、しかもそれに合わせて戻る時にバケツを使うと泳ぐスピードで戻ってくれる。これちょっと最強すぎんか。これ以上の掘り方あったら教えてくれ。はい、どうもこんばんは、カズクラでございます。どうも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 。ダイヤが増えに増えて何に使うとよね。今のところ80個弱といった感じですね。ほんで銅鉱石もね、いっぱい出てくるようになったのもまたポイントの一つじゃないのかなって思ってます。さてさて、今日長文が来ててさ、まあ要約すると36歳になってなんか違うのやってみようかな、どうしようかなみたいなことですね。16年同じ、すごいよもうそれ。ちなみにうちにいる常さんは確か42歳ぐらいでうちに転職してやってきました。別に動画編集とかっていうお仕事じゃなく工場の人でしたということでまあもちろんなんかね、勉強は多少やった方がいいっていうのはあるんだけど、また違う分野もね全くできないわけではないっていうことだ。まあ無理に進めるもんではないけどね、いろんな分野はね40超えてからもチャレンジできるよっていう話でございます。妻子持ち、子供3人、42歳、転職。うわすごいじゃん、パワーオファーぞ。はい、というわけで、さて今日何をすんのかというと、あー冷えてきた冷えてきた。実は昨日昼サウナ行ったんだよ。ほんで水風呂こんな風に入って最高だった。昼サウナもうねしっとりしてたよ。昼サウナは全体的に静か、大人の落ち着き。65か75ぐらいの方が非常に多かったイメージ。いやよかったよ。多分一線を退いてね、年金生活とかそういった感じの方々かなっていう。落ち着き大事だね。ほんで今日はですね、もう皆さんも、分かってます、この地下に何が隠れてるのかもう気になって仕方ない。分かります。さあというわけで、今回この地下を大解剖していきたいなと思いますので、ここのど真ん中かな。というわけで行ってみましょう。タイム、どんなんなってんかな。できればだよ、リクエストとして溶岩湖があるといいなと思う。進捗達成してるやつがあるな。だから真下に巨大なマグマが、地底湖があるといいなって思ってんだけど、どっかなあるといいんだけどな。ちなみにこれ今回全部くり抜くのはやんねえよ。これ全部くり抜きはさすがにね、しん、あ岩盤だ、なんもねえ。びっくりするぐらいなんもねえんだけど、ちょっと待って待って待って。ふう、いやまだわかんねえ、まだわかんねえ。こんだけひどいんだからさ、ここの端試してみよう。どっかに繋がるかもわからんから、まさかのみっちり詰まってるパターンあんのかな。おや、照明アップデート、何この悪の強い照明。あとマグマの音がするな。おお、ラッキーダイヤ、ワンツースリーフォーファイブ。おお、小さいよ、こんなマグマじゃ足りないよ。まあ、ちょっと違うとこ掘ろうか。いやこれ絶対ジャジャキク先輩だと思うな。おかしいもんこれ。おお、ラッキーダイヤ、しかも多い。ありがとうございます。ラッキーダイヤで12個も手に入りました。カズクラ、いやこんなもんじゃ終わらんぞ。オラの近くには絶対何かが、すごい何かがあるんだ。次こっち側掘るか。ここやね、ちょ掘るね。巨大なマグマ地底湖があるはずなんだ。マグマ地底湖が、おお、ラッキーダイヤ、ラッキー多いな今日。4個、まあまあな塊です。ありがとうございます。おう。紙片全部掘った気がする。ないんけ。どうすればいいや。地底湖を見つけたいのに。前のとこ経由でどっかあったっけな。
マグマの湖とは言えないこれじゃ。でもいろんなところに湧く可能性があるっていうのはね。おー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 おお、ふとした瞬間にラッキーダイヤ出てくんだから今日。どうした？ちょっとあさりに行くか。近所のマグマ湖探しにね、行ってきますわ。あらおうっていうか、この深さ結構気に出てくんだな。あ、マグマの明るさだけど、ちっちゃい。深さが、あ、54マス。やっぱ54マスのとこに出てくんだな。はい、また縦横無尽に掘っていきましょう。おや、あー、もう今日出すぎよ。もうさすがに2ダイヤありがとうございます。地底に出てきますね。どんだけ大きいのか、ちょっと霧のラインかなこれ。ちょっと待って、マグマ湖っていうレベルではないかな。中途半端に大きいんだよな。20マスぐらい。もっと、ほらマグマ湖です、そういうの見たいよ。ああ、おお、新スポナー成仏。すげえ、5レベルのやつとか手に入るんだこれ。ただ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 、やっぱそんな大きいのは生成されんな。おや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 、まあまあでかいわね。結構続いてるわね。あれ、あらららら、あらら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 、これ私見つけたかもしんないわ。これは来たわ、マグマの地底湖来たわ。これ十分長さ的に、うわー大きいなこれ。いや、もう十分だわこれ。どんだけ広いの。準備を進めるわ。おー、ラッキーダイヤありがとうございます。ラッキー、ラッキー、ラッキー。2マスぐらいほっといてあげよこれ。いいねいいねいいね。どこもかしこも最低2マスは。うわ、50m は楽にあるよな。まだまだ正直続くもんな。巨大なマグマ湖だわこれは。よしよし、やっちゃいますか。今座標どこらへんだ。110、誰か他のどこの人のゲートにつながりそうだけど。パチッ、あー、おーマイガー。まあでも低いところに作れば多分つながると思う。ここ行くと、おお、まあまあまあ大丈夫大丈夫大丈夫。あとオラのストライダーどこ行ったんだろうね。まあ見つかるか。ここら辺、これ作ってみる。いやーいやいやいや、こういうことよ。どっかにオラの野生のストライダー円形。あ、ででででで、なんでもやんの。行くぞ。え、ででででででで、背高いんだって。嫌な予感がするこれ。大丈夫かな。あ、痛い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 、まずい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 。危ねえ、全ロス寸前。3マスぶりか。待っててな、お前のこと何も知らなかったよ。そんなに雑魚が高いと思わんかったお前のね。子供を肩車でね乗せてあげて、ちょっと低い天井があった時にゴーンって子供だけぶつかるパターンの、まさにそれ。よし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 、よし、行くぞ行くぞ行くぞ。こっちからだ。もう終わるよ。え、ちょっと待って、何も進捗出ないんだけど。降りたらかな、さすがに。ん？やばい、長くの定義が分かんない。長く5分以上とか。あ、行くぞー。絶対陸は踏んではいけんぞ。あれ、なんもない。もう一回戻る。陸は踏まないようにだ。あ、いてててててて。
は？もう無理だ。もう無理だべ。まあ今回縁がなかったということでございますな。いや謎だな、ここも50マス以上作ってんのにね、ここでも達成されないし、達成されない体になってしまった可能性はあるな、これは。はい、というわけで本日はこんなとこで終わります。直線距離でも50、今のところなんなら70、80ぐらいあると思うんだけどね。達成できない体になってしまいました。やっぱ盗んだもので達成するってのがよろしくないのかもしれません。そして地下には大変なものがねなかったという、はい、そういう話でございます。ここら辺の地下には大変なものはありませんでした。というわけで本日はこんなところでまたお会いいたしましょう。バイバーイ。